なんで笑ってんの？トゥルスね。入ってんだよね。入ってるかも。入ってるんですよね。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日も初めて日本語だけの動画撮りましょう。皆さん、みなです。皆さん、皆さん、みなです。はい。何これでもね、ピクルスで外人というか、あと、ドレメーズンも、名前もあるので、俺の日本語めっちゃ下手くそけど、頑張ります。今日のなんか、ショッツ&トーツというか、ちょっと違う感じやるかな。最初は、まず、ショッツ、乾杯。乾杯。はい。どう？美味しいです。これと選んだそのソージュみたいなやつ。すももです。はい、そう、今日の話は、なんか、どうしよう。さっきちょっと話したかな。なんか、去年ぐらい日本に住んでるけど、ハーフは、なんか、仕事は、なんか、夜食系。いっぱい入るので、と思います。なぜなの？なぜ、と思う。ハーフの女の子がなぜ夜食系に行くか。そう。なぜならかも。ちなみに私は夜食系じゃございません。で、なぜ行くかっていうのは、例えばゴーゴーダンサーの人。ゴーゴーダンサー夜と食はキャバクラとか、ゴーゴーダンサー、キャバクラ、ホステスは単純にポテンシャル的に通用しやすいと。どのポテンシャルなの？胸大きいとか、お尻大きい、ダンスうまい、あとフェイスきれいとか、きれいな顔、あとはハーフっていうので受ける場合もあるので、夜食系に行きやすい、受けやすい。そうなの？と思う。で、なんか6年前はそのハーフじゃなくて日本人話すなんか料金いくらですかみたいなやつ、How much do you get paid でしょ。で、俺はちょっと嘘でしょ、下がった嘘言ってて、少しだけ言ってて、20万みたいで、笑った。そう、笑った。そうなの？1週間にやったから。どういうこと？1週間で20万でやってた。どういうこと？それで、あと、やっぱりね、なんかいつも日本で3ヶ月ぐらい働いて、9ヶ月は休み。いろいろなところに行ってたの。旅行行く。イージーライフ。イージーライフね。イージーライフ。やばい、ソフトライフか言ってた。どういうことで、それでいつもと思う、なんか、めっちゃ良かったね。ラッキーね。そうです。チェック、プリーズ。終わります。はい、またね、皆さん。すみません。バイバイ。